こんにちは。やっほー。ふう、危ないぜ。もう少しで家を出ないと いけなかったわ。家を出ないと いけなかったんだけど、ショールームあったらマジで家を出ないといけないわ。やべやべやべ。やっぱ普通になんかさ、準備さ、ゆっくり、ご飯めっちゃゆっくり食べながらさ準備してたね。で、前髪がさ全然決まらんかったから結局分けたけどさ、もうじゃん。パッて今見た。え、ショールーム終わったら家出ないとか。やっぱ忘れたわ。ケピーなんだけど、マジで。出発する時刻とさ、あれする時刻をさ、距離勘違いしていたぜ。でも今日はめっちゃ寝た。なぜなら昨日マジで眠すぎて、なんか10時ぐらいにもうマジで半分寝かけとったんよ。なんかもう10時過ぎぐらいにお風呂溜めて、お風呂入って1時ぐらいかな、いやもう1時過ぎぐらいか、寝た。寝たよね。眠かったからさ、スッて寝たわ。なんかスッて超寝るの早かったです。スッて寝れた。そうそうそう、結構寝た。7時間半ぐらい。結構寝たやない。氷がついてる。そう、いいやろ、結構寝たわ。でも寝れる時に寝とかんとさ、マジでいつもそんなに寝れるわけじゃないからさ。やっぱり寝れるとき寝ておきましょう。あ、タワーだ、タワーだ。何これ、すごいんだけど。ティーカップタワー、押野優さんだ。ありがとう。すごい。何これ、不思議の国のアリス仕様ってこと。かわいい。ありがとうございます。イエーイ、ピース。俺ピーマンだぜ。あ、舞台初日行きます。だって、お、お待ちしております。おー、おー、
あくびが止まらないあくびやばいよね。なんかさ、昨日も復習してさ、寝たら覚えるかなとかって思ったけど、全然睡眠学習とは何ぞや思いますわ。ほんまに笑いますね。ほんと睡眠学習とは何ぞや。なんかさ、台本の端がさ、ベロンベロンなりすぎてさ、トントンしてもさ、綺麗にさ揃わない現象ってあるよね。トントンしてもなんかもうさ、ガタガタトントンしてもガタガタだよね。あれ何なんだろうね、髪だけかな。揃わない現象があるよね。教科書みたいに、あー、製法してあるところもあるけど、まあでも私が出た舞台は基本的になんて言うんだろう、こういう紙かな、こういう紙が多いです。製法してあるところもあるけどね、ちゃんと本みたいな感じにしてあるところもある。でもまあ私してあるところは1個しかなかった。不思議の国のひな祭りのとこは台本が製法してあったけど、それ以外のとこはこういう感じの紙でいただくかな。あ、そう、落としたら大変やねん。せやねんせやねん。でもまあいいところといえば、まあ例えばじゃあ、なん、例えばシーン3やりますってなったら、サンバやりますってなったら、サンバの台本だけ抜き取って持っとくことはできるかな。なんか製本したら全部持っとかなあかんかったり、あ、でも自分で本にしてる人も結構いますよ。なんかこう紙があるじゃないですか、それをこうやって折りたたんで、こうやってババババババってやって、こうテープとかホッチキスとかでここをバチンって止めて、本みたいなこうやって開けるようにしてる人もいます。自分でそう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 、本タイプにしてる人もいれば、まあ私みたいにこのまんまこうやって持ってる人もいます。私は結構このまんまのことが多いですね私はもうこれが慣れすぎてて、結構もうこれでやってることが多いです。あと自分の出番のところにこうやって付箋貼って、ナンバーナンバーナンバーってこうやってすぐ開けるようにやってます。台本は、まあでも台本なんて使うのは自分しかいないので、もう自分が見やすいように、やりやすいようにというかがもう正解だと思います。特になんかこれっていう形はないかなって思いますね。あ、生写真か、 ありがとうございます。嬉しい。靴下がないな、寒い足。そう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 、そうなのよ、そうなのよ。そうなのよ、そうなのよ。何の話だっけ？靴下がないっていう話か。靴下？あの話してたかいな。まあ忘れた。そんな大した話はしてないってことですね、きっと。じゃあ。ね。ね、今日寒いよね。なんか夜から夜？夕方か、雨降るらしい。だからうちは折りたたみ傘一応持ってってる。帰ってる時間かな、か
もうちょっと前か、雨降ってるらしいから、そう。そう、あ、AKB 最近聞いたよね。長く映ってたよ。だって、あ、そう、ありがとう。長く映ってた、まあ、長く映ってた言うても4人5人4人しかいないからね。もうこれでちょっとしか映ってなかったらもう泣くわ私。5人か。まあでも、言っても、ぴょんぐらいかな。まあ何でもいいけど。もうね、ちょびんしか映らないとか映ってないっていうのはもう日常茶飯事すぎて、特に何も思わないですね。辛いですけど、普通に辛いな。逆にも映ってる方がなんか「映ってるんや珍しい」ってなっちゃうね。そうだよね。なんだこれ。ああ、ここの声なんなんマジで。この毛赤黒大根。あ、そう、うちも初めて見た。大根イコールさ、なんか白い大根しかイメージがなかった。なんか赤とかっていうとさ、どっちかっていうとこうカブとかさ、なんかそっち系じゃない、大根系って言ってもそのカブ、そういう系のものをさ連想するよね。あれ昨日配信あったもしかして。え、今日、あれ今日じゃないっけ配信日。あれ昨日だったっけ？あ、今日水曜日か。あ、え？あ、え？あ、今日水曜日か。あ、マジか。あ、そうなんだ。あらま。火曜日じゃない。あれ？は ダメだこりゃもう。わかんないわ。今日水曜日か。早いね。時間経つのマジで。もうちょいゆっくりでもいいんやけど。なんかさ、本当に早いね、時間経つのね。だってもう昼やで、もう昼。なんかもう、やばいよね。マジでもう昼か。あー、時間経つの早いね。なんでこんな時間経つのが早いんだろもう早いよ。マジで時たつの早し。よし、もうちょっとだ。あー、でもさすがに多分夜やる勇気はないなと思ってちょっとやったけどね。あのさ、さすがに夜はね、あまり今日は多分絶対疲れる。
よしちゃんもランキング読もう。15分経った、もうちょっとで行かないといけない。私も準備して家出ないと。やべやべやべ。13位ピングさん、12位シュガーさん、11位幻さん、10位キリアさん、9位博士くん、8位ヤングさん、7位ナッティさん、6位ヤキヒコさん、5位オカヤンさん、4位ハルタロさん、3位ハギハギさん、2位ニキオさん、そして今日の第1位はおしのゆうさんです。おしのゆうさん、タワーありがとうございます。イエーイ。はい、というわけでね、マジでちょっと油断し、本当にゆっくりしすぎてさ、まさかの家出るギリギリにショールームが鳴ってしまったという感じになってしまったんですけども、はいはい皆さん、というわけで私はダッシュ準備をしてお家を出たいと思います。というわけで、あれ、おしのゆうさんタワーありがとうございますって言ったっけ。うち、あ、おしのゆうさんタワーありがとうございます。はい、というわけでね、今日もお稽古を頑張っていきたいと思います。では皆さん、今日も一日頑張ってください。バイバーイ。